はい、皆さんこんばんは。キャプテン翼5実況プレイ、今回が第46回目、よろしくお願いします。46、ワールドトーナメント、本日がセミファイナルということで、終わっちゃうよ終わっちゃいますね。もうゴールがすぐそこまで見えてきたっていうところまで来ているわけなんですけれどもね、ここでの終わっちゃうよっていう僕の感情っていうのは、このゲームに対するものよりも、毎日この時間っていうのは日々こう分刻みで活動しているこの中での一つの癒しの時間でしたのでね、癒しの時間っていう形でね、位置づけで僕は考えていたんで、それが終わってしまうっていう寂しさと、もう一つやっぱりこう、動画を上げることで、皆様とこのゲームを共有して遊ぶことができるこの交流自体もね、終わってしまうよっていう部分の寂しさっていうのがあってね、だから、まあ、そういう気分に浸っているわけなんですがまあそれでも僕の、目標はエンディング画面ですのでね、なんとかそれを皆様にお見せできるように頑張っていきたいと思います。で、本日の対戦相手がアルゼンチン、実質の決勝戦だと僕は捉えてますこれをアルゼンチンは、なぜならば、キャプテン翼2が、ブラジルをフィーチャリングしたゲームになってて、で3ではドイツ、4ではオランダで、このキャプテン翼5ではどうなのかって言ったら、やっぱりそこはまた別の国に、頑張ってもらいたいっていう気持ちからね、それにふさわしいっていう呼べる国がこのアルゼンチンなんじゃないかっていうのを思ってて、だからキャプテン翼5の実質のラスボスはこのアルゼンチンっていう風に僕は捉えて、そういう意気込みで今日はねプレイしていきたいなと思ってます。はい、じゃあそんな、僕の中での自称ラスボスのアルゼンチンの情報を聞いていきたいと思います。ディアスはドリブル、シュート、パス、ディフェンス、全てにおいて優れた選手よ。最近はシニョーリシニョーリ言われてるけどね、元祖はディアスだもんな。その他にもフォワードバティンのシュート、ディフェンダーガルバンのアタックなど気をつけるポイントは数多くあるわ。カナエちゃん今日はいつになく詳しい。なおゴールキーパーゴーゴン、昔ねアニメだか実写の映画だか、あのフラッシュゴードンっていうのがあってね、主題歌はクイーンが歌ってたんだけど、それを思い出すね。ゴーゴン、ここまでの PK を全て止めていて、 PK ストッパーの異名がついているわ。 PK 戦は避けましょう。面白いの見ますね。つまりあれでしょ、PK になったら絶対負けるよっていう暗示でしょこれ、さなえちゃん。そういうは大変だね。それはちょっとどうにかしないといけませんね。 PK 戦は避けないといけないですね。それとも PK 見たい、いや PK 戦見たい見たいみたいなコメントあるかなPK 戦見たい見たいみたいな。なんですよ、僕 PK 戦は本当嫌いなんだから、嫌いって言ったらだけど苦手なんです本当に。緊張感だね。実際自分がサッカーやっていた時の PK 戦まで覚えて、思い出してしまうんで、じゃあ、うちのじゃあ先発メンバーはこんな感じ。こっちの方がいいかな、こっちの方が皆さんの興味あるかな。先発メンバーはこんな感じで、ゴールキーパーなんですけど、昨日はドイツ戦で若林くんね、やっぱシュナイダーと対決させたいっていうことで若林くんを先発、まあ正ゴールキーパーなんでね、だからで今日もやっぱ先発は若林っていうのを考えてたんですけど、ちょっとね、もう最後近いんで、やっぱ相手今回アルゼンチンでしょ。でアルゼンチンって言ったらやっぱり過去キャプテン翼2から3、4ってずっとあの人とあの人の対決があったわけですね。あの人とあの人、この人です、キエおじさん若島津くんね、あの人って聞いて違う人物の名前出ちゃったそれは考えすぎだよ。あの人とあの人の最初のあの人は若島津くんです ね、若島津くんとディアスくん、この二人がこうライバル関係でいろんな名勝負を繰り広げてきたわけですからね、今回のキャプテン翼5でもその二人ちょっとぶつけてみたいなっていう気持ちがあって、今日は若島津くんでいきたいと思います。途中で疲れてしまったらもちろん若林くん、よし、若島津くんも燃えてるんじゃない？
僕もちょっと燃えてきたよ。じゃあ、あ、そうだそうだ、あ、アルゼンチン一応見ていこうか。2番バルターノ、3番ロサス、4番ガルバン、5番フェルナンド、6番セルヒオ、7番ウルキーサ、8番マサドール、9番バティン、10番ディアス、11番パスカル。ミスターゲゲゲAre you Mr. ゲゲゲ Yes, I am. 行くぜ、キックオフ。よし、行こう。行こうぜ、みんな。よし、頑張ります。よし、パスカル来たね。じゃあ、タックル行こう。よし、ナイスパス。よし、ナイスフォロー。今、あ、バッティング来ちゃった。じゃあ、髪剃ってくれ、ここ。よしよしよし、さすが、オッケー。じゃあ1本目誰でいく？ヒューガ行こうか、それとも昨日の福男マサオちゃん。ヒューガだな、とりあえず、うん、ここヒューガ。ほんでワイファイナルタイガー、ヒューゲン、ヒューガン。シャー、コシゴール。よし、よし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 、先生です。さあかかってこい。お、来た、ミスターゲゲ。もう今度はかわすか。よし、猿頼んだぞ。よし、ハイリちゃんのためよく頑張った。これを、おお、くんくん。すぐ、美咲くんに。よし、で、猿は前に、前に。じゃあ次、翼で行こうか。翼、この辺、来るか。つ。お、ヒューガ？お、キーパー来た。キーパー来たか。これはどうしようか。タイガーオーバーヘッドとこ行ってみる？行け！タイガーなあ、わしょられた、わしょられたけど、うっと、まだチャンスが続いてる気がするんですけど、ダメか。お、やばい、パスカルが来た、パスカルが来た。よーし、組長えらい、火吹きます。そしたら、そうだな、つ、うなに普通にカットされた。まこちゃん、えらい、すごいぞ、軽々取ったぞ。こっち、オッケーオッケー、日本のスローイン。よし、ボールをね、相手がボール持った時に中に入れさせちゃいけないからね。よし、ほんで翼だな、翼、翼さ、カミソリパスでさ、サイクロンとかやってくれないかな新しい形で、ソーダくんバージョンで、ヤンキーサイクロンみたいなダメか。じゃあとりあえず普通に翼で、翼が、サイクロン、いけー、サイ、よし突破。弾いてきたか。やるな、キーパー。よし、こじこじ、相手のキーパー倒れている、相手キーパー倒れた、倒れた、誰でいく、誰来たい、手あげて上げてるか、上げてる気がするな。よし、サルだ。なにリアスが来た。おーおー、よしよし、松山打とうぜ、イーグルショット。藤沢チキン美味しいよ。よしよしよし、ナイスだ、ここだ、ここで決めるんだ。よし、ナイス松山。エドガールズたちが喜んでる今頃ベンチで。最近なんかロベルトもなんか女装し始めたって噂も聞くし女装に
目覚めてしまったみたいな。あのなんか紫色のアズティを着ていたら急にそういうなんか心が芽生えたみたいな。なんかどうやらあの小豆沢くん T シャツ、通称アズティ、あれ売ってるみたいですね、ユニクロで。はい。なんかそんなコメントを拝見しましたよ。なあ、またわしょられた。やるな。いいな、アズティ、ちょっと見に行きたいですね、ユニクロまで。よし、猿、えらい。押してるぞ。美咲くん。何？やっぱ、半端ないね、向こうの各自の能力は。よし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 。猿。今日フル回転だな、猿。よしよしよし。監督さんのためか。この辺、美咲、散ってくれ。走れ、太郎ちゃん。よっしゃ。ナイス走り。で、192、翼492、翼を信じて、もう一回。おー、美咲くんのパスをカットするか。返せ。そう簡単にやっぱりパスも通らなくなってるね。でもそれでも、それ1 ちょっと休もう。それでもみんな十分頑張ってくれてます。ちゃんとこう通じてるもんね。ヒューガ、ここはキープ力の高い松山に。走れ、バーティン来た、バーティン来た、かわせるかバーティンを。クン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 いきます。おー強いね。お、ディアス来た。組長お願いします。よし、こぼした。よし、間違えた。ちょっと冷静なら、ここ。おお、もう通らないのか。よし、ちょっと全日本のバックスが疲れ始めてる。カミソリパスで渡しとこう。クンクンに渡したい。今よし、上がれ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 、ここ大事、かわしてくれクンクン。かわしてからクロスを上げようと思ったんですけどね。困ったね。タックル、よし来た、反則タックル。よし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 、えらい、ね、もうかなり。あ、おっと、これはじゃあディアスで来るか。お、パスから打ってきた。じゃあブロック、よし、おじさんナイス。昔よくね、皆様からどうしてウプネシは競り合いを使わないのっていうねコメントいただいたりとかして、なかなかそれにねお答えする時間がなくて、ここまで来たわけなんですけど、パート46まで来てしまったんですけど、あの僕なりにね理由があるんですよ。タックルを使う理由っていうのはね、実は。多分ね、僕の昔からの動画を見てくださってる方だったら理由はなんとなく感じてると思うんですけど、でも5つぐらいメリットがあるんですよ、僕の中で。タックルの方がいい。おお、カットされた。答えを握ってのはマナブくんね。来たー、なんか来た、バディーゴール。ハング飛び、うわしわっしょい。信じてた、だから僕も黙ってきた。あっ、お、間に合うか。よし、これは決死のディフェンス。よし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 、さあみんな反撃開始だ。チョップ、よしよし、ヒューガさんに渡すところが若島津くんらしくていいね。よしよし、残り10秒でしょ。翼で行きたいな、これチャンスものにしたいな。翼ロングサイクロンで打ってみる。ロングサイクロン、いけー、サイ。なあ、弾かれただけど、くっそー、今
もう一本打てばっていうところだったんだけどな。でもナイスプレー若島津くん、えらいえらい、よく頑張った。よーし、さすが燃えるね、アルゼンチン戦だと。翼もそうだな、ガッツ貯めてサイクロンもう一発投下。ヒューガもね、よし。数を800でしょ、800でしょ、うん、大丈夫 OK、 試合再開。そうだな、途中言いかけてたね。そうそう、タックルはね、あのいろんな理由があって好きなんですよ。素早いしね、前にこうシュワーって進めるところにメリットを感じるんですよ。こうなんだろうな、前に進むことで敵との接触が回避できるんですよね。だからそういう点がすごい気に入ってて、それからあれね、反則タックルね。ほらもうどうしても相手を止めるしかないっていう時に、反則が一番なんですよ。ね、それに期待することができるっていうね。タックルが痛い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 、よーし痛い痛い、よっしゃナイス兄弟。そして何よりも僕はタックルが大好きって、それだけです。好きなものを使う、そして一番原作チック、スライディングタックル、原作の世界観に浸れるからタックルが大好きだと思います。もう最後なんで、いつもね公式ブログとかね、いろいろそういったね裏話とか書かせてもらってますけどね、なかなかそれでいいかな、ここはそれでいいかなと思ってるんですけどね、やっぱりブログまでねチェックすることができない方も大勢いらっしゃる方なので、まあ、最後だしちょっと動画なんかでもいろいろと、語ってみました。加藤ちゃん、よし、でだ、捕まらないように岬へ、うー捕まったか。これは時間稼ぎだな、ガッツないし。ヤマサルタック。オッケー。よし、ミサキ。よし、じゃあちょっとここまで一回も見たことないから、ゴールデンコンビ使いたい。まさかミサキくん出た、ゴールデンコンビ。そして、来た来たぜ、そっからジャンピングボレー。ジャンボー、弾くか、拾い、おバランスを崩している。相手ガルバフンは厳しいね。ガルバフンは厳しいから、もう一回ミサキくんに出してくれる。ここ高いパス、よし、つながったい。そして来た、オーバーヘッドツイン。まさかミサキくん、行け、ダブルミサキ。おお来た、カバー来た、リカ入る、よっしゃ、芸術的、さすがアーティストミサキ、よっしゃ、えらい、強引さとね華麗さ両方備えてるからね。よーし、反則タックル、これなんです、これ。ガッツがなくてもやれること、それは相手を止める、これがいいんですよ、僕なりのノウハウね。来た、ディアーズ来た、えらい、組長すぐ組、ミサキ、ミサキくんとちょっとポジション交代したいですね。とりあえず頑張ってくれ。4-0でしょ。242。ガッツないもんな。兄弟かなやっぱ。兄弟。おお止めるか。くん。よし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 。はい。さすが信頼できる男。カバーリングうまい。よっしゃ、ここ端っこ。よし、ミスター端っこ見せるぜ。よし、行け、はい、
ダンディーバージョンだ。ダンディー、よし来たぜダンディー。みんな偉いな、強くなってるな、成長してるね。よし、ここでポジション変えよう。ミサキとミスギを変えて、ワンポイントミスギで狙っていこうぜ。よし、試合再開。タックル、うん、やるな、まこちゃん。よし、来た、反則タックル分かってるね。今日はタックル話したからね、それをまこちゃんが実践してくれてます。よし頑張れ。お、ディアス来た、ディアス来た。どうしようか、とりあえずパワータ。おお、来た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 、サイクロンだな。ん、反則取られたこういうこともあります、こういうこともあります、反則にはで、でもこれをこれさえも最近はもう楽しいからね。ピンチもね、なんかもうすげえ楽しくて、最近では、最近ってかもうあのキャプテン翼3ぐらいからね、こういう状況が楽しくて、こういう状況も楽しみながら遊べてるんですよね。お、蹴るのはバティンか、あれじゃないんだ、パスカルくんじゃないんだ。昔はね、パスカルくんが PK を蹴るっていうのが伝統だったんですけど、うん、見えないな、右か正面かな、右か正面、正面。よっしゃよっしゃ、おじさんナイス、守ってってくれ、ここは守ってってくれ、みんなで。よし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 、拾え拾え、うっそーよ、容赦しないなディアス、必死だな。よし、こっちも必死の三角跳び。おじさん、仕方がない、よく頑張った、よく頑張った。よーし、試合再開。そうサイドで、みさきくんに上がってくるの、取る取られちゃう。よし返せ、それは俺のボールだ、名前が入ってるはず太郎って。すいません、うん、行くぞ翼、来いディアス。これはドリブル対決じゃなかったのか。うわ吹き飛ばされた、うわ吹き飛ばされた、サイクロン燃えてるなディアスくん。よっしゃー、さすがだ SGKO。 ま、これはそうだな、カズオは動かない、松山はイーグルタック、松山くんが打ってる。よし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 、松山上がれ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 、ちょっと遅いけど遅いけど足腰強いからね。くんくん、よっしゃ通った、ガラス弾かれたか、それが都合よく松山につながる、都合よくつながって福男に。なに、カット能力高いな、うちが弱いのか、そうだよな。よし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 、で、で福男、もうちょいもうちょい、よし入った、福男。あ、そうかそうか、打てないか、ごめん、もう一回返して、もう一回、もう障害か、打つか、トラップ、台風。発射、弾かれた、それを都合よく誰か拾ってくれ、都合のいい男。よし翼、翼まさに都合のいい男の名にふさわしい。470上がってきたね、もう一回服男。よしシュート、服服服服服服シュート、
も強い。ギャー突き破ったさすが福男、さすが福男さん、やることが違う。よし、試合再開。やったね。タックル、まこちゃんもいけ。よし、何回目だ何回目の反則タックル。磨いてるね、もう足ピッカピカだろうな。もう足を眺めるともう自分の顔が反射して映るぐらいピッカピカのカミソリフット。ディアスくんかな。打ってこない、またパスカルか。じゃあこれはよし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 、守れみんな守れ。うわ、またサイクロンか。ガッツ無限大だね。おじさん、うわ、めり込みバージョン。やるな、さすが実質僕の中でのラスボス、やるね試合再開、最後まで今日はおじさんでいこう。頑張ってくれたから、よし。おじさんただいま充電中。ヒューガーで行きたいね。490まで上がってるし、496。打てなくなっちゃうな。打てないな。どうしようか。いっか。いっか、ヒューガー。ここ。どうしよう。あっちがいい。あっちがいいみたいな。よし、繋がった。行け。砂糖無線。弾かれる。それを、都合よく誰か拾ってくんない？イーグルタックル。オッケー、そしてすぐ服をどこ、服をどこ、弾かれたか。もう一発、よし、松山いいね、いい角度にいるな、そのいい角度。そうだな、残り50秒いきたいな、もう一発シュートいきたいな。でもシュート打ってるやつがいないな。行くか、地頭さん。地頭、もう一回、もう一回地頭、あ、違う、まこっちゃんか。もう一回地頭に、顔が似てたもんで。スカイラブタイプ、俺だってたまにはゴールをしたい。発射、始まれたか。俺も諦めてないぞ。ゴール奪えない気分。おー、なんか来たー、なんか来たー。うわー、タイムアップなんか来たのにー、なんか来たのに今やった決勝進出だ。いやー、決勝進出おめでとうございます。ん、お前は結構苦しい試合でしたね。ん、言った、なんかいる、僕らには何も見えないけど見らん相手10対0。パーフェクトなサッカーとどういうものか。翼さん、今度こそ僕はあなたに勝ちます。カンピオーネ、どんなチームなんだ。お、誰か飛び降りてきた。どうした。おーおー、シニョーリージュアン監督、この大会のために自分の教え子の中から最高の選手たちを集めてチームを作ったんだ。俺は打ちこぼれちまって選ばれなかったけどね。お前が、信じられん。本当だ、個人技なら誰一人として。あんたにも負けないだろうよ。何しろパーフェクトチームだもんな。おう、カンピオーネにはものすごい選手、最高の芸術品。それは誰だ、言ったのことか。へへ教えてあげないよ。
だな。クソガキめ。クソは余計なんじゃない？あのガキでいいんじゃない？クソガキめ。口悪いな。口が悪いな。まあそれもね、個性だから。大丈夫だよみんな。今まで俺たちはどんな強い相手にも勝ってきたじゃないか。そうだよ。お、そうそうだよ。今ちょっと美咲くんとシンクロした。楽しみ。うん。どんなすごい選手なんだろう。まったくサッカーバカだな翼は。バカにバカ言われたくない。日本素晴らしいチームになった。しかし。監督がそれでどうする？いけるぜ。あ、違う。だってもう、監督入りちゃうんだもんね。傍観者だから、もうロベルトは。私に全て教えてくれたあの人に、私は勝てるんだろうか。お、何今の？シュウィーン！レベルアップ。お、誰かいない気がするけど。誰かいない？はい、ということで、なんかシュイーンって音が鳴りましたが、いよいよ最後ですね。ファイナル突入ですね。で、対戦相手が、そのリッタ君がいるカンピオーネ。どういうチームなんだろう。強い選手がいっぱいゴロゴロいるって話だからね。僕も、キャプテン翼5はね、3つぐらいしか覚えてなかったんですよ、内容。1つは、翼がレッチに行く。2つ目が、コインブラが怪我をしてしまう。そして3つ目がラスボスがニッタ。キャプテン翼5ってどういうゲームなのって聞かれたら、この3つが僕の中の答えなんだけどね。翼がレッチに行って、でもコインブラが怪我しちゃって出てなくて、でなんとラスボスがニッタなんだよっていう。まとめるとね。なんでね、そんな当時の記憶を実際にこの目で確かめてみるっていうのも楽しみなんで、次回は思いっきり、結果どうあれ思いっきり楽しみたいと思ってます。ここまで付き合っていただいた皆様、もしお時間がありましたら次回最終回も、ぜひご覧になってください。よろしくお願いします。それではまたね。ご視聴どうもありがとうございました。さようなら。